こ冷や鯵から冷や鯵の登山にチャレンジしたいと思います。レッツゴー。今日は2倍速で歩いてますのでですね、早すぎないかみたいな、1時間で着いちゃったよみたいな、どんぶらこーどんぶらこーと何かが流れてきました。見たこともないその何かに驚きました。その何かとは何でしょう。鎖、まあ、こっちも険しいけれども、リシアンが行くところも険しいそうですな。やば。こんなところから、うわ出ないか、リシアンのバランス感覚が功を奏してますね。どんな家なんだって感じですね。よいしょ。あ、でもちょっとマシかな。だいぶ体力を奪われました。奥鎖行場、中世から江戸にかけて山に登り、身や心を鍛えて、いや着きましたので、なんかあれですね、今までのその石槌たちにいっぱい会ってきたんですけど、これそれもこれもこの石槌神社に行くための話だったんですね。一緒。鴨島町冷や鯵、あ、じーって、へー、ここになんか、ここが手洗いスペースなのかな、違うかな。
積んだ状よいしょ。なんかカバンがすごく重たくなったような気がするな。おかしいな。なんか人一人入ってるみたいな。よいしょ。あ、お鎖の看板がまた。なんか看板かカバンが重いな。グググググググ。うわーすごい。上からすごい鎖が来てますよ。あーすごいすごいすごいつららら、つららら。あ、ちょっと触ってみますね。あーすごい。あーすべすべだ。すごい。私つらら初めて見たかも。ほら鉄の鎖だ。長いな。え、これ大変だったでしょうな。石槌山山頂にたどり着きました。イエーイ。無事にこの山頂を見ることができまして本当に良かったでございます。あ、でも皆さん、山登りは危険なので、こう皆さん安全運転でお願いいたしますね。こっちに行くと藤井寺でございます。翔さんとかね。そしてこっちに行ったら堀勝峠、堀勝峠でございます。こっちの方がね、あの道がちょっと短いらしいのでございますのでですね、こっちの方を帰って参りたいなと思います。もういいですね。なんでこっちから来たらよかったじゃないか。うわ、丸太。
着きました。248号線です。というわけで、はい、ですやん、なんとか川島に戻ってきました。いやー、ちょっと一時はね、どうなることか、もうやめにしようかと思いましたがやめにしたところで戻ってこないといけないんでね、ちょっとどうしようもないんですけど、4.59 キロ歩きまして、7416歩歩きました。はい、というわけでね、ちょっと山登りは一旦ちょっともう休憩しまして、やっぱり街歩きをしようかなと思いますのでですね、はい、来月もお楽しみいただけたらと思います。というわけで、デスヤンでした。うー、正解正解。